はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルビッシュです。では今回はポケット戦国の続きをプレイしていきたいと思います。前回は順調に北条を滅ぼしてですね、もう敵対する勢力は島津のみになりました。あとはまあその島津にね、侵入している大名家のみになりましたので、今回はね、いよいよこれらの残った勢力を叩いていきましょう。で、各国もね、もう島津にガンガン攻め入っているので、まあ、今回がおそらく最終回になるんじゃないかなというふうに思ってるんですけども、結構時間がかかってしまったんですが、序盤からね、皆さんがいろいろアドバイスいただいていた内政ですね。これをね、軽んじていたがために、ここまで長い長編になってしまったんですけど、一旦内政をしっかりやってからはですね、もうお金に余裕ができて、だいぶゲームの進行速度が速くなりましたね。だから最初からその内政をしっかりやっていれば、ゲーム自体もうちょっとね、サクサク進められたんじゃないかなと思うと、ちょっとね、申し訳ないなっていう気持ちもあるし、あと、それでも頑なにいろいろ頑固な僕に対してアドバイスを送ってくれた方には感謝しかないですね。またこれ、あれだな、征夷大将軍に任じてくるな。任じてくるね。何度も何度も任じてくるんですよね。これでもかっていうぐらいね、征夷大将軍に任じてくるんで。さあ、有馬家も滅ぼしましたね、これで。で、前回、北条を攻めていた、信忠、信勝、合わせて、まあ2万5千ぐらいの軍勢かな。もう今、九州に向かってきてますんで、これも使って、一気に九州全土を平らげましょう。さ、信勝の軍勢ですね。この信勝の軍勢は佐渡原へ進めていきましょうか。島津の方は武将の数はどうなってる ?14 まで減ってますね。そしたら信忠軍は一旦徴兵をかけましょう。
さあ、信長軍は、そしたらこのまま、南下を進めていきましょう。ちょっと北を回っていっちゃうけど、もう操作し直すのも面倒なんで、このまま北を回らせていきますか。吉沢斬首、家久も斬首。家久とかでも軍事106とか頭一つ抜けてるな、本当に。お、これで島津も滅ぼしたか。九州の制覇まで残りの城3つだな。肝付けだけですね。肝付けがこちらになびけばそれで終わりです。全てが。さあ、あとは肝付けがどういう態度を取ってくるかだな。一旦ちょっと表情で威圧してみますか。しかも信長自ら。お、踏ん切りがつかないということはその気持ちはあるんだな。だが一度で従わなかったんで、総攻撃を仕掛けましょう。信長軍に対して出陣してきたな。早いね。さすがに4万の軍勢で囲むとあっという間に城が落ちますね。これもね、917守り守備力のある城に対してどんくらいで攻略できるかですね。1回でどうでした？今917から830くらいまで下がりましたよね。747、660に、80から90ぐらい1回で下がっていく感じかな。そう考えるともうあっという間にこの城も落とせますね。やっぱり城を囲むときは兵力の数は重要だな。しかもこのポケット戦国はね、信長の予防大使みたいにその行軍中、あるいはその城を攻めてる間、出兵中の兵糧っていう概念がないんで、すごく楽ですね。大使の方はね、もう兵糧のマネジメントがすごく大変なんですけど。さあ、おめでとうございます。天下を統一しました。ということで、ついに九州も平らげましたね。
いや、北条家には何度も敗北を喫したものじゃ。いや、北条よりも苦しい戦いいっぱいあったよな。ちょうどね、この1576年とか、この辺りに浅井を攻めて、77年の5月、ここで朝倉を滅ぼしてます。ここが前回お話した、前々回かな、内政をゴリゴリやってる時に、朝倉から宣戦布告を受けて、ちょっと収録しないまま攻略をしてしまったところなんですが、その辺りでしたね。もうこの辺りから、ね、何度も何度も征夷大将軍に就任していくんですよ。はい、というわけでポケット戦国もね、ちょっと長編になってしまいましたが、最後まで、プレイすることができました。本当に、皆さん応援アドバイス等々ありがとうございました。でまたね、シミュレーションゲーム中心に、他のタイトル、ゲームもやっていきますので、ぜひぜひ、引き続き皆さんの応援よろしくお願いいたします。というわけで、ポケット戦国最終回、これで終わりにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で、動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。